こんにちは、ゆっくり雑談の時間だよ。今日は何？久しぶりに一般公開で5スター物語のネタをやろうかな、と。どんなネタ？フィルモアの件。それって今月のニュータイプの展開と関係ある？ある、けどネタバレはしないぜ。少しだけ触れるが、それはあらかじめ公開されていて、歴史で決まっていることだけだ。それでもいいよって人は、ゆっくりしていってね。さて、今月のニュータイプはかねてから予告されていた展開、エピソードヒーローの雫後編エンペラーズハイランダーが始まったところだ。予定されていたダイブとクリスティンのラストエピソードだな。このエピソード、今月の展開から私が見たところ、残り3ヶ月、長くても4ヶ月程度で完結すると思われる。完結したらどうなるの？決まってる、次はお待ちかねのトラフィックスターミナル終着駅だ。デコースとヨーンの決着がつくエピソードね。そしてその次がすごい、44分間の奇跡だぜ。ああ、もう楽しみにしていた展開が目白押しだわ。マジェスティックスタンドの終わりは見えてきたな。全部が終わったらついにアドラー3100、フルフラジャイル3159プロローグが始まるぜ。救済がないとどんどん話が進んでいくわ。これからしばらくはこれまでに大量に用意していた伏線やキャラクター、メカをどんどん消費していく、超絶豪華絢爛贅沢展開が続くと思われる。連載開始から37年が過ぎたというのに、まさに今こそ5スター物語の旬だろう。とんでもない作品だわ。さて、ここから未来においてヒーローの雫を単行本で読む人、連載で読む人にとって役立ちそうな設定を紹介したい。デザインズ3とデザインズ4でちょっとした設定変更も見られたし。まずフィルモアという国がもともとは超巨大な国家、ダスラント連合帝国だったというのは以前の動画でも触れた通りだ。そして、そのダスラントが東西に分裂し、同時にいくつもの国家が独立したのが西の太陽王国と東のドナウ帝国。このドナウ帝国の第三王子、トリハロンハウタメの予言に従い、東西を統一、現在に続くフィルモア帝国を作った。トリハロンこそ、後の初代フィルモア皇帝、サイレンだ。この名前は特別なものとされているぜ。さて、そんなフィルモア帝国なのだが、巨体であるがゆえになんと受けだけで40を超える。しかし最大の力を持つのはドナウ帝国直系のブラウフィルモアを受け、そして太陽王国直系のボルガを受け、そしてトリハロンに付き従っていたボットバルトに連なるバルバロッサを受け、この3家が最大の力を持っていて、権力を集中させないよう、3家の血は混じらないようにしていた。しかし本来なら東西の調整役にして、帝国のカーテンの裏方として動いていたバルバロッサ王家のバシル・バルバロッサがボルガ王家の王女、ポーラに子供を産ませる。子供は両家の血を継いだが、父バシルのやり方に反発して法律家を志す。これがデザインズ4に記載されているモーズ・ボルガレーダーという人物で、連載ではノルガン・ショーカムと名乗っていたワイプ・ボルガレーダー王子だ。名前が一致しない理由は不明だぜ。別人じゃない？その場合、家系図にワイプの名前がない理由がわからないから、とりあえずモーズイコールワイプということにしておこう。彼は、ブラウ王家とボルガ王家の間に生まれたリリニーゼル・ブラウ王女との間に二人の子供を作ってしまう。それが本来あってはならない、すべての王家の血を継ぐ錦の娘ことなりとジークことジークボーだ。だからバシル・バルバロッサは権力の正当性を盤石にするため、ナリを手元に置いて育てたんだぜ。でもナリと同じ三式の血を受け継ぐ王子こそ、本当のフィルモア帝国の正当後継者。つまりジークボーであり、彼が受け継ぐべき本当の名前、サイレンだぜ。長かったわね、血統の話。そのジークことジークボーなのだが、どうもサイレンよりもさらに古い、別の名前を受け継ぐらしい。その名前が何なのかはデザイン図を見ても不明だ。もしかしたら分裂前の大帝国、ダスラントに繋がる名前なのかもしれない。そして、ジークが皇帝になるにあたって、絶対権力を握るため元老を排除する、という展開が当然予想される。その時、彼の直属の部下となる騎士たちがいる。これは2008年に刊行されたデザインズさんに記載があり、6話の最後に登場するとまで書いてある。そんなに前から展開を決めていたのね。ここの記述が2014年に刊行されたデザインズ4では大きく改変された。デザインズ3では皇帝直下の騎士としてアルカナナイトと15機のノイエシルチス王宮騎士団が存在すると記述がある。アルカナナイトって、ケイニヒとかトライトンとかニオとかブルーノのことよね。ノイエシルチス王宮騎士団って、ノイエシルチスの赤グループとか青グループとかと違うの？デザインズ3ではそれより上位に位置づけられているな。ノイエシルチスの中から選抜されたメンバーなのかもしれない。そして面白いのがノイエシルチスは赤グループのリーダー、ブラウマイクによって統率されるとされている。つまり赤グループは他のグループに対し優越しているわけだ。本来ならジュノーンに叩き切られたラルゴケンタウリがいるべき立場なのね。だから騎士のトップを最悪の形で失ったってことでレーダー王の嘆きもわかるというものだ。
しかもサイレンを持ち出したのだから、ブーレイで工作していた意味が全くなくなってしまった。じゃあ、ブラウマイクがいないのって、おっと、それはネタバレだから触れないぜ。さて、ここまでがデザインズさんの情報に準拠した話なのだが、デザインズ4ではこの装備の騎士はノイエシルチス王宮騎士団ではなく、別の名で呼ばれている。なんていうの？円卓の騎士、エルダー・オブ・ジャッジメント。しかも元老院最大の謎で彼らがいつどこにいるのかは全く明らかにされていない、とまで書かれている。ノイエシルチスから選抜されたっぽいノイエシルチス王宮騎士団と似ているような、似ていないような。またアルカナナイトについても、デザインズさんでは皇帝以外の命令は受けないと明記されているのに、元老やら政治やらに翻弄されているのは単行本にも収録されている通りだ。作劇上の問題で、思った以上に元老の権力を強く描きすぎて、アルカナナイトよりも上の存在が必要になったのかしら？さあな。ともあれ、最も新しい、と言っても2014年だが、資料によれば本当に皇帝直下の騎士は円卓の騎士だけのようだ。なるほど。フィルモアのごちゃごちゃさ加減は大変よね。デザインズではフィルモア帝国は巨大企業みたいなもの、という説明がされていたな。各王家に議決権が分散していて、皇帝が個人で10の議決権を持っているとのこと。皇帝と3王家が協力すると過半数の議決権が取れるようだぜ。つまり皇帝だからといって鶴の一声で全てが動かせるわけではないんだぜ。もし3王家の血を引き継いだ人物が皇帝になったら、一人で過半数取れるわね。それが帝国を一人でコントロールする絶対権力なのだろう。なるほど、それで AKD はどうなの？ AKD の場合、アマテラスの議決権は個人で 100% とのこと。完全なる支配者なのね。代替わりもしないから最強だわ。なお、この円卓の騎士の装備なのだが、よく見ると胸に出すラントの相当竜ではなく、アトール聖堂王朝のメダリオンをつけている。ブラウ王家にはホムラの女皇帝が関与する機会がたびたびあったそうだぜ。だから超帝国とも関係がある。本当に古いルーツの騎士たちなのだろう。超帝国って古い国には何かの形で影響が残っているわよね。フィルモアほど古ければ当然だと思うわ。もしかしたらハスハとフィルモアって古いところで繋がっているかもな。きっとそうね。だからこの先、フィルモアがウタメマグダルを助けるのよ。ああ、それは関係ありそうな気がする。今回のエピソードで皇帝がジークに代替わりして、また色々と歴史が動いていくんでしょうね。そしてゴティックメイドのラストの花の道のシーンに繋がっていくのよ。あのシーンが連載で書かれる日も近いな。と、いったところで今回の動画はおしまいだぜ。来月の連載も楽しみだ。毎月の連載で色々話したいことはあるけど、どうしてもネタバレになっちゃうから難しいわね。設定周りに触れるのが精一杯じゃないかな。単行本派が多い作品だしな。未読の人にも面白そうって思ってもらえる動画になっていればいいな。ここまでご視聴いただき、ありがとうございました。良ければチャンネル登録や高評価いただけると幸いです。それじゃ、またねー。